はい、こんにちは、レトスノーです。今回なんですけども、宅地造成等規制法の宅地の保全義務と勧告について解説いたします。なので今回2つに分けてですね、解説していこうと思います。で、まず保全義務なんですけれども、これについては宅地造成工事規制区域、この規制区域内の宅地について、宅地造成に伴う災害が生じないように常時安全な状態に維持するよう努める義務があるんですね。まあ簡単に言えば、宅地造成が終わりました、完了した宅地、まあそれを使っていく中で擁壁だったりがやっぱり劣化してきたりっていうのもやっぱあるんですよね。何十年経ってくると、そういった時は安全な状態に保つように、まあ擁壁の工事をもう一回やり直したりとか、まあそういうことやってくださいね。まあこれは努力義務ですよ。この努める義務っていうのは努力義務って言われるもので、必ずしもそれやらなければいけないっていう義務ではないんですよ。ただそれをできるだけやってくださいね、努力してくださいねっていうような義務なんですね。まあこれが保全義務にあたります。で、まず一つ目のポイントとしては宅地造成なんですけども、これは規制区域の指定がある前に工事を行ったものについても対象なんですね。なんで宅地造成を行った時はこの規制区域に指定されていなかったけれども、その後この土地が規制区域に指定されたというのであれば、この宅地についても保全義務が生じてくるよっていう話です。で、この保全義務誰が負うのかというと、宅地の所有者だったり占有者だったり管理者、まあ、つまり、まあ、その宅地を使っている人または管理している人っていったイメージで大丈夫です。これが保全義務なんですね。で、続いて勧告です。勧告っていうのは注意っていったイメージですね。この勧告の内容なんですけども、規制区域内において宅地造成の災害の防止のために必要があると認められるときは、指示は、まあ、所有者だったり占有者だったり管理者だったり造成主だったり工事施工者に対して擁壁等を設置してくださいねって勧告することができますよっていう内容なんですね。つまり宅地造成を行ったことで何かしら災害が起きそうだと、これは防止しなきゃいけないでしょ、そういった時は知事はこれらの人に対して擁壁を設置してくださいねとか、まあ、いろんなこういったことをやってくださいねっていうふうに勧告をすることができる、まあ、注意をすることができるっていう内容なんですね。これ誰に対して勧告することができるかっていうと、所有者、占有者、管理者、造成主、工事施工者、この5名なんですね。で、こちらちょっと対比していただきたいんですけども、この左3名っていうのはこっちと一緒なんですよ。プラスアルファこの2人、造成主と工事施工者が付け加えられてますよね。で、なんでこのような違いが出てくるかっていうと、これは保全義務っていうのは完了した後の土地に対する義務なんですね。なので工事をしている時の話ではないんですよ。造成主とか工事施工者って工事をしている時の話ですよね。宅地造成工事の許可をもらってから完了検査を受けるまでの間、その宅地の工事を行う上で登場してくる人物は造成主、つまり許可をもらった人であったりとか、工事施工者、実際に工事をしている人じゃないですか。なのでこの保全義務はこの工事が終わった後の話だから、この2社っていうのは含まれてこないんですよ。で、一方で勧告っていうのは工事期間中の内容も含んでくるわけだから、この2人も含んでくるんですね。で、さらに完了した後、完了検査を受けた後についても勧告されることはありますよ。勧告の対象なんですね。なのでこの所有者、占有者、管理者、まあ一緒ですよね。この人たちも勧告の対象になってくるんだという話です。つまりこの2つっていうのは完了後の話なのか、それとも工事期間中、完了後、どっちも含むんだっていう話なのかの違いがあるということなんですね。この点理解しておくと、誰に対して勧告するのか、誰が保全義務を負うのかっていうのは整理しやすいと思います。で、この勧告の対象となる宅地造成については、上でもお伝えをした区域の指定がある前に行った工事についても対象となるので、これは内容的には一緒なんで覚えやすいと思います。まあ、今回保全義務と勧告について解説したんですけども、誰に対して勧告できるのか、また保全義務を負うのは誰なのか、これ意外と覚えるの苦手な方が多いんですね。なので今言ったように完了後の話か、工事中も含む話なのか、この違いを頭に入れておくと整理しやすいと思いますので、ぜひ使っていただければと思います。
で、このように個別指導では理解をしながら学習するっていうことをコンセプトに行っております。理解学習ができれば宅建試験1回で合格できる資格なんで、もし次の試験で絶対合格したいっていうのであれば、ぜひ個別指導をご検討いただければと思います。個別指導についてはこの動画の下の概要欄に URL を貼っておきますので、ぜひご確認ください。新たな受講をお待ちしております。宅建合格目指して一緒に頑張っていきましょう。